さん、こんにちは。超高子カウボーイオフェンスギュアギッシュリッパーイエース肝歌ですね。行きましょう。これ構成見ていこうか。あ、今チラッとチラッとあの結果出てしまったんですけど、勝利ですね、勝利。閉鎖空間なし、締め手配ですか。これアナウンスと締め手配、アナウンスは気持ち悪いな。アナウンス、うわうわ、これ全員おるんや。ハマジー、これ勝マジですね、勝マジ。はい、もう避けきれないですね。おい、見事に外していく。うわ、今当たったらもう即死状況ですね。おお、ずらし好きやね、このギシちゃん。結構ずらし好きやね。でもいいマラソンですね。カウボーイは多分小屋の引き継ぎやってますね。人形はね、すぐに触れないんで。そしてニョルニョルです。はい、まあ、赤の境界で閉鎖空間取る方が少ないか。お見事、いい感じ。後ろ見てた、ナイス、いいね。板も横振らずにすぐ倒してるね。倒せるならもう倒してる、いい。ナイスチェイスだ、ほんまにいいチェイス、いいチェイス。はい、ここ駆け引きして、どうする、またぐ、またぐ、さらにどうする。うおーっとこれ決めれば、ここ通らない。オフェンスが詰める。基本的に人形出てるんでね、オフェンスが詰めてもね、まあ大丈夫と思います。でもここで問題なのは人形動いたいんだよね。こっから人形動くはず。さあ見ていきましょう、反対側の視点を。どうする、オフェンス。はい、ニョニョ置いて、オフェンスを追い詰める。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23,24,25,26,27,28,29,30,31,32,32,33,32,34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 ,
先生ナイス。ここでカウボーイ締めたいですね。オフェンスが救助を向かうはずですね。さあオフェンス詰めております。おっとカウボーイ守らずにカウボーイに捕らわれてるね。ニョニョル範囲内にいるはずやからめっちゃ詰める。はい、気づきました、事態の恐ろしさに。さあここでどうする、オフェンスタックル補助する、しない、見てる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 、警戒してる。これ板倒さずに、そうそう倒さない倒さない、そうそうそう、どうせ倒れるなら倒さない。さあここでどれほど牽制できるか、1234567891011121314151100秒牽制タックルいく。そんな冒険を犯すような人いったいったすえーぞこのオフェンスタック牽制1234567891111100101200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 
はい、300牽制、300秒牽制、はい、60秒牽制です、今なんか見えた気がする。カウボーイを詰めるめちゃくちゃ補助しに来たぞ。さあ、キモータどうする、困るよ、ここに3人いる。解読は超合時しっかりやっている。ギッシュの人形はわからない。おっと、カウボーイ多いですね。なになになアホみたいに待ってたよね、まあ面白い。これ見ると面白いな。おさて、オフェンス側の方は、はい、回復しております。見事に立ち上がりました。人形ゲート待機かな、あれ。足跡には惑わされずにそのまま行きます。ここで暗号機管理しないともう終わりですね。これ局面はもうハンター絶大な不利。うわー、見た、みんな板一切欲張らない、倒せるなら倒す。でこれゲッシュの特徴ですね。さっきはチェスも分かりましたね。はい、恐怖の一撃。そしてオフェンスの方はカウボーイを救助しに触ります。まあ、まずニョニョ外してあげた方が早いですよね。うん、でもちょっと触ったら立ったはず。 OK、 立ちました。そしてオフェンスが救助に行く、先行くよ。ここでオフェンス締め手配なので詰めていきます。そうすると義手の方は人形で自分を救助と。はい、もうなすすべなし、なすすべなし。まあ、これはこれもね、人形がいるからこそオフェンスとカウボーイがね、まあね、牽制しに行っても問題なかったという試合ですね。義手がいなければ、まあ、牽制してもちょっと暗号機が足りないかなという感じですわ。もうなすすべなしですね、これほんまに。どうする、どうする。あ、もう見失ってる、見失って義士が義士が自らね、あの音を立てて、こっちだよーみたいな、あ、イボイボのケツだよーみたいな、ね、
壁どうする？え？これはカウボーイが殺したと言っても過言ではないかな。うん、ギシだってカウボーイの無知を待ってあげたのにそれを外すっていうね、動かない標的に対して無知を外せるこいつ強い。おっつナイス。おう、皆さんこんにちは。皆さんこんにちは、ダンサオです。さあこの試合見ていきましょう。構成カウボーイオフェンスローラナイジ調合し、そしてハンター側タコ、これは特質見れないか、これ調合師のか見れないですね。さあどうする。うわ、これオフェンスパーチになってしまう、やばい、即死するわ。足跡見られてる、どうする。え、もう早く逃げないと、早く逃げないと。ああすごくない、みんな。はい、ここでオフェンス諦めて、境界真ん中通っていく。窓またぐ、またぐ人おる。わ、おる。さあここで占い師チェス、口癖がサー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 みたいなのが、それね言わないようにしよう。はい、触手一つで犬だったんだ、犬だったんや。へえ。犬ね、どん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 弱体化されるよね。そう、うん、連続で出すとあれなんだよね、これ。あの魔女だけに対してなんかな、多分犬全部だよね。そうするとタコとかさ、一回にね犬やった後にそれクールダウン待たなあかんっていうやつきついよね。はい、触手でナイス。触手って言いたいんだけど、俺サバイバーが応援せなあかんもんな。ナイスプロ、オッケー。さあここでオフェンスはどうなんでしょう。チラッと見るよ。あ、もう詰めてる、オッケー。引き続きチェス見ていこう。はい、触手で見事に行き先を封じる、まあ、制限されてしまうね、動きに。オフェンスが補助しそうな感じ。はい、ナイス補助。チラッと見る、チラッと見る。どこ見てんだこれ。見えてないよねこれ実際。チラッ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 と、あ、オフェンスこれ視点がきつ、視点。何これ、何これ。オフェンス見てあげて。あ、食らってる時あれ帰れんのか、視点。もう今度踊るのやめよう。視点帰れんならさ、全然見てくれてんやん。はい、それオフェンスオフェンスですオフェンスです。まあでも足跡丸見えだからな。いやー、でハッチがここね。危ない、今当たってたらもう俺ボロクソ言ってそう。おおおおおおおあんくっそ、ここまで引っ張ってあげてんのにな、もったいな。いやー、ほんま、いや、牽制はいい感じだったね。補助もチェース補助の牽制はいい感じだったけどさ、ちょっともったいないね。でオフェンスが救助行こうとしたけど、チラッと調光師動いてるの見えたね。ゲートを頼む、私が助ける、打ってるね。ということは多分オフェンス引き返してるよね。はい、引き返してますね。 OK、 救助見ていきましょう。さあ駆け引き、洪水振って救助して、肉行きはしなくていいと思うよ。うーん、こうするとこ食らっちゃうよね。はい、しゃーなし、しゃーなし。でここで注意してほしいのは調光師の方見ましょう。これうんこ黒いもやもやついてるときは注意、占い師倒れてるときにね触手が入ってくるから、それほんまに注意してほしい。見てくださいよみんな、占い師倒れてるけど注意ね。まあこんなことですよ。これ本当にね、みんな気をつけてください。特に傭兵ね、特に傭兵です。これ本来ファースト救助はね、オフェンスとか言ってほしかったんですけど、まあ、途中で調光師がね、行きますみたいに言ってね、まあ、結局ダブルダウンというね、残る暗号機は調光師の暗号機とオフェンスの暗号機ですね。ここでカウボーイちゃんが救助に行きます。おお、かいくぐったんや。お、ナイス救助、ナイス救助。オフェンスはもうすでに終わらせて救助行こうとしてます。これほら、残りもう調光師の台なんですよ。これダブルダウンしなかったらもう勝ちですよ。4通電、カウボーイは救助するはが間に合わず、うん、惜しかったね。ほんとそれだけで、なぜか謝ってると、おめえのせいじゃねえね。タコのね、黒いモヤモヤついた時本当にね気をつけてください。最後の最後までね気を抜いちゃいけません。あ、これはまあもう、カウボーイちゃんが死亡して残りの2人はゲート行きですねと思ったら、まだ解読して終わってなかったわ。
ね、ほんとこの差ですね、はい、ダブルダウンの差ですね。序盤はすっごく良かったんやけどね。はい、ブーン。はい、さあどうする。触手で封じ込める。はい、あ、瞬間移動してたんや。あんま覚えてねえ。オフェンスボールで板のとこ行くで、オフェンス追うのやめる、やめる。ウィンズからの体を見せつけて行く。はい、ブンブン丸。はい、そんなことやってたんや。はい、触手攻撃で、オフェンスまだボール残ってるはずやからね、ちょっと残ってるんで、ぶつけてあとキキ一発も残ってるんで、救助に行く感じは、素振りはなし。いや、ありありだな、当時ありありだったはず。うん、あ、一発撃って、もうオフェンスは来ねえだろうってことで、ファーボイオッツル、もう来る素振りないですね。オフェンスはゲート行きですね。で、超ゴジの方はゲート待機。はいね、これ引き分けになった要素はダブルダウンですね。救助はすっごい完璧でした。ただただあのうんこがきついね。あの遠隔操作やめた方がいいと思うわ。 ねあの視野の中に入ってないと使えないようにしてほしいな。ちょっと異常じゃないかな。まあ、あのサバイバーの意識でどうにでもなる状況やからこそ弱体化はないんかな。じゃあ皆さん、傭兵、特に傭兵気をつけてください。あ、でファースト救助やっぱね、オフェンス行った方がいいんですよ。やっぱオフェンスが傭兵で、超講師とかね、まあ、今の状態ほんまに救助よくてダブルダウンせんかったんですけど、救助してる、救助した瞬間はね、まあ、どの道結果的にはダブルダウンになってると。はい、ダブルダウンっすね。うん、ダブルダウン専用に落ち